もし見た瞬間終わったわ。安定なのにググれないからすごすぎて怖くなり、定期的にオール耐える。一回やめたいなって思いました。単語さえ覚えねばさっぱりなの。ずっと座りたいなわけねえだろって思いました。イライラとページめくったらあと何問マークミスした瞬間終わったわ。前期がいいのに自信がない。緊張しすぎてお腹痛くなり、定期的にオール耐える。後見た瞬間終わったわ。演技はいいのに効き目ない。過去もむずすぎて怖くなり、定期的にオール耐える。発表見た瞬間叫んだわ。元気がいいのは忘れない。完成すごすぎてお亡くなり、定期的にオールバック。髪の毛今日からオールバック。